みなさんこんにちは、しおりみちゃんのやましほです。はい、ということで今回はですね、今回はイオンで買ってきたものを紹介していこうと思います。ということで、前回あのイオンに行ったんですけど、その時にね、無印、あとカルディ、あとあのオレンジっぽいお店あと薬局に行ったんですね。なのでその4店舗で買ったものを紹介していきます。本ではバラバラなんですけど、お店とかは、はい、で本当はお洋服屋さんにも行きたかったんですけど、そのお店で買った洋服を着ていまして、はい、今日22日に上げた動画でその模様がわかります。22日にね、上がってる動画でその模様がわかりますので、はい、見てください。はい、本当に入りづらくてもう無理だった。騒いでる様子がまんまと出てますのでこれこれとか言ってマネキン一緒だった、はい、マネキンとほぼ同じ格好してて、そうマネキン、ね、あれ恥ずかしいと思って、ね、下のズボンはそこのお店で買ったんじゃないけど、そうそう、まあ、今流行ってるから組み合わせでね履いててね。そうなの、恥ずかしかったよね、ちょっとね、はい、まあ、そういう話もあったということで、はい、紹介していこうと思います。はい、はい、ということで、無印はね、この計1,2,3,4,5,6,7,8,8点入ってきました、はい、まず私が欲しくて、うん、私になんかお目当てのものがあって、それで行ったんですけど、まずこの化粧水です。この高保湿タイプ鈍感肌っていうね、この保湿タイプが私はすごい肌に合ってて、もう保湿タイプをいつも使ってます。で切れちゃったのでね、新しく買いました。これ超いいよ、ね、このあとこのマイルド保湿洗顔フォームっていう、前あのなんかね、前もね無印の洗顔フォーム使っててなくなっちゃって、それで新しく買いましたね。これもめっちゃね化粧水が馴染むんよ、これ本当におすすめ。で、あとマスクスプレーストラスの香りっていう、これは前も買ったんですね、けどなくしてしまって、ですごいいい匂いだったのでまた買いました。そう、なくしちゃったんですよね。ね。はい、ということで、はい、あとはまあもう私たちも夏休みということでね、お昼にね食べるカレー、チキンカレーとグリーンカレーですかね。あ、間違えた、バターチキンだ。チキンカレーじゃない、バターが入ってる。もう一回言おう。で、こちらがバターチキンカレーとグリーンカレーですね、はい、これは、はい、お昼に食べますね、はい、グリーンはパパとママです。で、バターがしほりみですね、はい、で、これは計量カップですね。昔ね、買ったんだけど割れちゃったんですよ。そうなんです、なので誰かさんが落として割っちゃったので新しいの買ってきました。はい、これ使うんだよね。使うね、意外と、うん、お菓子作りとかでも使うからさ、何でもやっぱ水測ったりねするのに使うので、ないと困るんですよね。ですよね、なので買いました。はい、以上ですね、無印は。じゃあ次にカルディですね。カルディで買ったものを紹介します。まあ、カルディは欲しいものがなくて、まあ、見てたらこれ買おうかなっていう感じで、そうそう、そうなかったからね、売り切れてたのよね。まあ、こういうのを無駄遣いっていうのかなまずのぶりラーメン、はい、大好きです。お父さんとお母さんが大好きなのぶりラーメン、はい、そうなんですよ、美味しい辛いラーメンが大好き、はい、新ラーメンとのぶりラーメンならどっちのがいい？うん、ママはなんかのぐりラーメンの方が麺が太くてもちもちしてるから好き。そうらしいです。私食べたことないので。そうね、私辛いの苦手なの、逆に甘い方が好きで。確かに一人だけで、あと塩キャベツの素とたたききゅうりの素ですね。はい、これなんか夏進みそうじゃない？ね、暑い日に。これなんか2つでいくらっていう感じだったので2つ買ってきました。はい、はい、あとこれと同じね、うん、会社が作ってるね、うん、このサラダのうまカレー、はい、これね、カルディに通ってる人ならわかると思うんですけど、これめっちゃ有名な売れてるやつ、うん、ナンバーワンがテレビで紹介されましたとかいろいろ書いてあって、美味しいだなと思って、らしいので使ってみたいと思います。はい、以上ですね。はい、
次はオレンジのお店です。オレンジの、まあ、雑貨屋さんかな。いろいろ雑貨が売ってたり、お化粧品、コスメが売ってたりしてます。はい。で、私が買ったのは負けちゃったんですけど、まずこのセザンヌのあの美容液、まつげ美容液はこれめっちゃ伸びるらしくて、本当に小学生、中学生の方でも使いやすいよって声が多かったので買ってみました。で、使ってみたけどね、うん、めっちゃしっとりしてるの。へー、本当にいいかも。なんか伸びてるなって一日でも分かるぐらい。マジで、そんなに一日で分かるんですよ伸びてるなって。それはちょっと言い過ぎだよね。これちょっと持ってますよ皆さん。置いといて。で、あのこのね、マスカラはこれ一重二重用の、間違えた。一重二重用じゃ全員 OK じゃん。一重と二重しかいない。間違えた間違えた。また置いといて、はい、一重と奥二重用のね、はい、マスカラなんです、はい、私本当にまつげ上がらなくて、ママ、うん、に笑われるぐらいまつげ上がらないんですよ。なんかあの熱のやつでこうやったり挟んだりおってやってるのにシュンってなっちゃうんですね、うん、なのでこのマスカラもおーってやれば上がるかなと思って、私マスカラ持ってなくてさ、ちょっと試してみようかなと思って買いました。あとすいません、忘れてたんですけど、このね爪美容液買いました。夏だしやっぱり爪を保護しなきゃなと思って。まあでもこれは多分なんかなんだろう、ほんと目立たないよね。そう、本当に、ま、あのマニキュアができない人とかにおすすめっていうか、なんだろうね、学生さんとかにおすすめな、うん、まつげ、まつげじゃん爪の美容液でございます。そう、あの塗ったんでしょ、光る、全然光んない。あ、光んないんだ。本当学生さんとかにもいいかもしれない。でもちょっとツヤツヤはしてんの？そう。へえ。いいよね。よかったな。よかった。めっちゃよかった。うん、な感じ。足のね爪も塗ったんだけど、うん、足はサンダルとかでもなんか黒とかで無難だし、キラキラさせたいなと思ってるんだけど、これ超速乾なの。すぐ乾いちゃう。いいね。本当おすすめですこれは。でラスト。薬局に行って買ったものですね、まあ、薬局はこれ目当てだったんですよ。このペアアクネクリーム、ニキビ用のニキビのクリームなんですけど、これが本当にもうなくて、最近マスクとかで本当に治らなくて、ニキビこれ朝と夜塗ってるのに治らないとかあって、本当にニキビが辛いので買いました。はい、はい、でそこでママがねこの2つを買ったというわけですよ。はい、ママちょっと今度ね、あの公園にいなきゃいけないので、ちょっと日焼け止め、まず日焼け止めですね。これ私お揃いだね。というか翔ちゃんに勧めてもらったのを買いました。これいいよって。確かにこれ有名だよね今ね。そうなの、このね若い子はみんな使ってる気がする。このベストコスメアワード1位っていう、うん、これいい、使ってる人多いよね。ね、本当になので買いました。はい、本当にいいです。はい、とあとこのなんかレジで見つけてこれ買いました、汗拭きシートね。そうマイナス3度だってよ、いいじゃん。今さここにも巻くやつ、あ CM やってた半分みなみさんが、かわいいよね。かわいい半分みなみさん、かわいい、かわいいって。まあまあそう、おいまたこの話をね置いといて、はい、そうこれね、はい、ちょっと外行くんで暑くなったら使おうかなと思って買いました。はい、以上ですね。はい、以上でございます。以上3点でございます。はい、ということで今回はね、イオンで買ってきたものを紹介しました。ということでそれではバイバーイ。めっちゃざっくりや。そう、ミスド行くの忘れた。でもスタバ行ったね。確かに。バイバーイ。バイバーイ。